九市22町では戦後初の新町民人であり、特に欄干は高級材料であり国産を使用しており、欄干の黒欄干と一世を風靡しました。欄干の分配は江戸時代に城内で行われた御前相撲において、町内の柴田や権七が見事優勝し、その時殿様から拝領したと言われ、また南人正面南山の番号持ちも横綱の土俵入りとなっております。それでは中村の南人の役立ちをご覧ください。Thank you.
Thank you.
原警察署から引き続き迷子のお知らせをします。田中圭君という小学5年生になる男の子を探しております。田中圭君という小学5年生になる男の子を探しております。保護者の方が並切ホール前の救護所でお待ちです。お心Thank you.